はい、こんにちは。ジャス。リバイブのゆうたです。ワルです。ヤトシです。今日は猫カフェに行って癒されたいと思います。リバイブ。イエイ。はい、イエイ。ここです。猫宮。怖い。早い。行くぞ。早い早い。会いたくて仕方ない。そう。怖い。多分だけど、野郎3人で来る場所ではない。だけど、こう来てしまうのがリバイブなんです。あ、そうですね。どこ？あ、瞬間。あ、ももちゃんみたいな。ももちゃん。みーちゃん。ペキーラってこういうの。さあ、やってきましたね、猫カフェですね。それ、メニュー。300円、300円、安いですね。ワンオーダー制です。さあ、メニューは、あ、ジュース的なね、まあ、いろいろありますよね、はい、あ、ご飯とかもある。すごい、食べる。小エビのトマトクリームソースめっちゃうまそうやん。パフェとかあるよ。食いたい。パフェ食いたいな。さあ、僕はちょっと猫カフェに来たので猫っぽいのがいいな。こういうやつにして。こういう。あ、いいじゃん。いいですね。ちょっとビターにしよう。どれビターって。ビター。ビター。ここ。じゃあ俺は、いや私これ。また旅ちょっとね。また旅はまた旅が入ってない。本当に？定番メニューだって。俺これ。春は。俺はビター。ビター。俺また旅ちょ。お前また旅ちゃなの？後悔はない。また食べちゃう。疲労回復。じゃあまた食べちゃう。じゃあそれで頼んでいきます。はい。癒されてますか？癒されてます。次。誰？夏目じゃなくて。夏目？夏目？夏目？夏目ってどこの女や？これ触っていいんだっけ？触っていいんじゃん。やめろ。やめろ。どうですか今日の猫？猫で触れたかったんですよ。あ、そうなの。家の猫が3匹引かれて死んだから。3匹引かれて死んだの？本気で？あれ、ゆうたはあれ実家で犬が飼ってるんだっけ？いますね。でも猫派兼犬派なんで。あ、そうなの。はい、どっちも好き。猫飼われてない。強そう。うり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 。意外と動物は好き。人間と違って汚れてないからね。うどうどうどう動いちゃった。猫とおはる。おお、いいぞいいぞ、いいいいサービスだ。こっち見て。この子さ、右目かな。結構最近自分で気づいたんですけど、ちょっと結構動物に嫌われることが多かったんですけど、ショック入れてます。我々も無反応です。逆にさっきうっせぇわって言われます。うっせぇ。
飯の方にちょっと興味が逃げられてる俺逃げられてる完璧なフルになってるちょっと待って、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 さあお茶ではないですけどコーヒーですよきっと。すす茶癖をちょっと直したいと思います。すごく冬に飲みに行きたいのはここは。あ、温かい。おココア。クリーミー。クリーミー。クッキー的な。近いじゃん。かわいいじゃん。かわいい。うまみさんです。それは良かったです。こちらは？こちらです。そちらですか？こちらです。こちらの。お名前を忘れました？スノー。スノー。せいやは。しゃくらなくていいな。食レポ。これもこういうのパンのそこからの差し入れだと嬉しいよね。確かに手作りだね。うまい。いや、取られたらもう終わるぞ。猫パンチかもしれない。もう今モテに来る。Thank you.
このアングルだけでも。遊び疲れてて疲労困憊の言うとか。まあ、癒されますね。触らなくても視覚だけでこう結構楽しめますよ。ちょっと邪魔かな。俺ね、甥っ子によくやるんですよ。ってのよくやってますもんね。いや、それは赤ちゃん喜ぶ。もうキャッキャ言うてますね。キャッキャ言うてます。キャッキャ言うてます。はい、めちゃめちゃ癒されましたか？癒されました。そうっすね、最初オープニングそんな元気なかったけど、ちょっと元気出ました。日常を味わいました。猫ちゃん可愛かったです。はい、検証結果はですね、はい、バンドマンは猫カフェにはいない方がいいです。はい、天気だね。天気がぶち壊されました、はい、豪快に。俺たちの代とかカップルとかいたのにね。猫はおろか人まで俺らを警戒し始めたのがいたたまれなくて抜けてきたんですけど、まあ、はい、俺らは癒されました。そうですね。他に行くときはおとなしい服を着て、おとなしい髪の色をして、そうですね、清掃していきましょう。はい、ということで、猫皆さんありがとうございました。ありがとうございます。ぜひ皆さんも猫カフェ行ってみてください。以上、VK バンドマンが猫カフェ行ってみたでした。ボーイ、私に明かせてくれた従順な